Miss Bolivia. ボリビアの最も美しい風景の一つ、聖母トゥヌパの涙によって作られたといわれるウユニ塩原をイメージしています。Miss Brazil. 先住民の戦士をテーマにしています。私の住んでいる町の近くで起こっているアマゾンの森林破壊の拡大を悲しみ警告をするメッセージが込められています。ミス・カナダ。日本がトロント市に寄贈した2000本の桜の木をモチーフにカナダと日本の友好を表現しています。カナダは移民と多様性の国であることを誇りに思っています。ミス・チリー。純粋さ、力、こぼれた血を表すマプチェ族の戦士を表現しています。文化と知恵に富むチリの先住民であるマプチェを誇りに思っています。ミス・コロンビア。伝統的な民族衣装チャポレラは農場で働くコーヒーピッカーの力と努力を表しています。国の鳥、国の花、そしてコロンビア国旗もイメージされています。ミス・コスタリカ。コスタリカの国の鳥であり国のシンボルであるエル・ジグイロをイメージしました。国の象徴を守るために生態系を保護するというメッセージを込めています。ミス・キューバ。海の女神ジェマジャを想像しました。彼女は私たちの偉大な母親であり女性の守護神として女性に強い影響を与える月と関係があります。ミス・ドミニカン・リパブリック。カカオファンタジーがテーマです。山々で育まれ収穫される世界最高のドミニカ産カカオのルーツは私たちの魂に宿っています。ミス・エクアドル。地球、豊穣、母性に関わるアンデスの女神パチャママを表しています。ケチャ語に由来するパチャは宇宙、世界、時間を、ママは母を意味します。ミス・エルサルバドル。カゴ祭りに着想を得た衣装です。現地の人々によって織られた淡いピンク色の生地で作られています。祝祭用の花も彩りを加えています。ミス・グアテマラ。マヤ文化の中心地ガテマラで水辺の近くを意味する最も神聖な場所にインスパイアされました。文化的、言語的、民族的多様性へ敬意を表しています。ミス・ヘイリー。このコスチュームはハイチ革命で戦い最初の共和国の独立に貢献したすべての女性へのオマージュです。ミス・ホンジュラス。ヨロの町で起こる不思議な現象魚の雨をモチーフにしています。嵐の後や雨の中空から魚が降ってくるこの現象は世界中の科学者から注目を集めています。ミス・ジャメイカ。私が尊敬するボブ・マーリーの妻シンディをイメージしました。シンディはジャマイカの女性を代表しアフリカ文化を促進するために邁進しました。
Miss Mexico. メキシコで最も重要で伝統的な死者の日の象徴であるプリンセスカトリラーナを表しています。カトリナーラは来世のすべての魂を表しています。ミス・ニカラグア。マヤによって崇拝されているニカラグアの国の花サクワン・ジョチェを表現しました。名前はナワトル語に由来し、香りがよく美しい黄色い花が咲き誇ります。ミス・パナマ。大西洋の美しいスカイブルー、パナマの動植物の印象的で雄大な美しさをイメージしました。髪飾りは深海にある色とりどりのサンゴ礁や海藻を表現しています。ミス・パラグアイ。スパンコールで刺繍された幾何学模様のコスチューム、ゴージャスな羽飾りやブレスレットとアンクレットはパラグアイのカラフルな文化を象徴しています。ミス・ペルー。ペルー北部の伝統的な踊りで着用するマリネラと呼ばれるドレスです。私たちの起源とルーツを反映しており、荘厳でエレガントな美しさを感じてください。ミス・プエルトリコ。カリブ海の真珠をテーマに、母国の魅力と自然の豊かさ、海のように明瞭で真珠のように輝く女性の美しさと多様性を表現しています。ミス USA。 羽とクリスタルで作られた衣装は自由の国と勇者の故郷を表すアメリカンイーグルとアメリカ国旗を体現しています。ミス・ベネズエラ。ベネズエラの代表するチュールの木をイメージしクリスタルをあしらいました。この衣装は希望、団結、そして美の象徴です。以上、ナショナルコスチュームでした。